あれ、私、生きてる？ここ、どこだろう？今の、夢。これは、人形？あ、車！車のような形をした、あの不思議な船は見つからなかった。代わりに、私はあの夢の中で見た人形を抱いていた。96番ちゃんによく似た不思議な人形。とても綺麗な人形。そう、私は長い長い夢を見た。私は海に放り出されて、恐ろしい生き物の叫び声を聞いて、それから意識を失った。どれだけの間眠っていたのかわからない。体がひどく熱くて、それが私をこの現実に引き戻している。ああ、雨が降る。私の世界に、この現実の世界に。でも、すぐに私は立ちすくむことになった。そんな、あれは、あの時の、山。目の前に、夢の中で見た山が、そびえていた。雨は降り続いていた。おかしな雨だった。空には、雲一つかかっていないのに、雨だけが強く、打ちつけている。そして、満ち切った月が昇る。あたりが暗くなって、それでも、私はこの山を登ることをやめなかった。行かなくてはいけない。時が今、満ちようとしている。もしも、この感覚が正しければ、きっともうすぐ、その合図がやってくる。大きな山だった。一体自分がどこを歩いているのか、山頂に近づいているのか、まるでわからない。うっそうと茂る森の中で、降りしきる雨の中で、私は歩き続ける。遠くで聞いたことのない獣の鳴き声がする。恐れている暇も、すくんでいる時間もない。私はただ、進まなければならない。そして、月が欠け始めた。一夜にして満ち欠ける月に、昔の人々は、不吉な予兆を感じ取った。でも、きっと私の大事な友達は、あの満ち欠けに、もっと大事な何かを見つけていた。月は急速に欠けていく。急がなくてはいけない。友達？お姉ちゃん？それとも、他の何か？わからない。私たちは、何度も繰り返す生の中で、出会っては別れ、別れては出会ってきた。開けた視界の向こうに、今、まさに赤く染まろうとする月が見えた。時が満ちる。ああ、そこには誰もいなかった。どうかこれが私の思う夢のような世界でありますように。そう祈りながら、私はこの道を歩いてきた。眼下には雨に沈もうとする世界が見える。その中で、あなたにさえ会えれば、きっとどうにかできると思っていた。でも、ここには誰もいない。山頂には、嘘みたいに空っぽの空間があった。そこだけ森が大きく開けて、赤い月の光をまっすぐに浴びて、まるで、天に向かって、口を大きく開けた生き物のようだった。
そこに96番ちゃんはいなかった。ここで待ってくれていることを祈っていたけれど、真実は残酷だった。ああ、そうか。わかった。これが96番ちゃんの見た風景なんだ。何度繰り返しても、最後には一人になってしまう。それでも、あらゆる犠牲の向こうで、たった一人でも立ち続けて、希望を失わずにいた。泣いている場合じゃない。私にできること。私にしかできないこと。面影の忘らるまじき別れかな、名残を人の月にとどめて。私は私の体を捧げる。96番ちゃんがもう一度戻ってこられるように。そして赤い月の光が私を包み込んだ。私は人形を持ったまま立ち尽くしていた。夜はやがて深く闇を呼び起こした。私は歩く。導かれるように、誘い込まれるように。そこには湖があった。黒々と称えられた水はうっすらと降り注ぐ光を映して厳かに揺れていた。そしてその穴の上に一体の大きな、とても大きな獣が立っている。それは獣を滑る王、深き闇の向こう側の存在。私は人形を抱いている腕に力を込めた。獣は私をじっと見つめている。あの、私は口を結んで深く息をしてからもう一度声を上げた。大事なものを大事な人からもらいました。でもこのままじゃダメなんです。あの子を迎えに行かなくちゃ。獣は低くうなり声を上げた。それが君にとっての種か。そうか。君の方が大元だったということなんだね。それでは、君の名前を聞いてもいいかな。マカラです。マカラか。獣がかぶりを振った。暗闇に模様が浮かび上がる。君は知っているかな。巨大な魚はやがて姿を変えるのだ。君は海を行くヤギ、そして旅人を導く星になる。君の名前はキョウカル・ステラだ。それからもう一つ。人形が白く輝き始めた。それは形を変え、小さな杯となった。言葉を授けよう。君が決して大事なものを見失わないように。杯には紫色の水が注がれていた。その酒はバイオレットフィズ。
秘められた言葉の意味は、私を覚えていて、だ。私は、その杯を口に寄せ、静かに、ゆっくりと傾けて、飲み干した。胸の奥に、少しずつ、少しずつ、鼓動が脈打ち始めてるのが分かった。獣が低くなった。笑ったのかもしれない。君もまた、勇敢だね。いつか、君に似た子が、ここへ来たことがあった。そして、夜の闇に迷って、今では、どこへ消えたものか。君になら、彼らを導けるかもしれない。期待してるよ。目を覚ましたら、彼女に伝えておいてくれ。いつも不便ばかりかけてすまない、とね。獣は去り、代わりに巨大な船が天から降りてきた。パンパンに帆を張らせて、誇らしげにマストを揺らして、はしごを私の前に下ろした。これが最終便だ。75番ちゃん。私は振り返った。96番ちゃん？随分と時間がかかりましたね。待ちくたびれましたよ。本当に？本当に96番ちゃん？ええ。でも、もうその名前ではいけませんよ。私の名前は、ブレイ・エメラルド・アイル。あなたの親友ですよ。ブレイ、よかった！ブレイ！さあ、泣くのはもう最後ですよ。帰ったら、それはもうやることがたくさんあるんですからね。ほら、シャンとして。うん。私は親友と手をつないで船に乗り込んだ。そしてキラキラと輝く星空を見上げていたら、おやおや、綺麗ですね。うん、綺麗だ。ん？今何と言いましたか？綺麗だって言ったの。そうですか。どこかでその言葉を聞いたような。そうかもしれませんね。さあ、行かなくては。私たちの運命に待ち受けるものが何であろうと、私たちならきっとうまくやっていける。また雨に打たれたとしても、私たちは立ち上がるだろう。私たちを乗せて船は天へ向けて登っていく。深淵が私たちを飲み込み、そしてさらなる深淵へと導いていく。私の名前はステラ・バイオレット・フィズ。人を導く存在。